第5レースの出走馬の入場です。第5レースはメイクデビュー中山2歳牝馬戦、芝コースの 1800m 戦、デビュー戦を迎えました2歳馬16頭の競争です。出走馬をご紹介しましょう。1番ゲットザナック、父はゴールドシップ、デビュー戦の馬体重438kg、鞍上小和田拓也54kg の騎乗です。2番ラファドゥラ、ドゥラメンテ3区、馬体重464kg、鞍上福永雄一54kg。3番クリノビスゴールド、ゴールドシップ3区、馬体重444kg、鞍上菅原龍一54kg。4番ラテラルシンキング、ハービンジャーの子供、馬体重428kg、鞍上長野武蔵54kg。5番フレンドリーサン、ニッキーロケットの子供、馬体重444kg、鞍上野中雄太郎54kg。6番扇の要、父は北サンブラック、馬体重460kg、鞍上菅原明55kg。7番プリンシアティアモ、マノンレジェンドの産駒、馬体重は392kg、鞍上藤田奈々子52kg。8番ヒールザクラウン、里のクラウンの子供、馬体重426kg、鞍上北村博士55kg。9番エンジェルラウンド、父はミッキーアイル、馬体重440kg、鞍上津村昭秀54kg。10番アンナジーク、ビクトワールピサの産駒、馬体重は404kg、鞍上大野拓也54kg。11番ルージュメイベル、父はハービンジャー、馬体重444kg、鞍上岩田康成54kg の騎乗。12番ダノンソレイユ、父はハーツクライ、馬体重428kg、鞍上藤岡雄介54kg。13番パーリーブラック、父は北サンブラック、馬体重470kg、鞍上三浦恒成55kg。14番ゴールドレコーダー、父はゴールドアクター、馬体重420kg、鞍上水沼元気51kg。15番フォーオーエニシ、父は絆、馬体重464kg、鞍上ホリードイル55kg。16番里のロバ、父はハーツクライ、デビュー戦の馬体重は500kg、鞍上戸崎啓太55kg の騎乗です。デビュー戦2歳馬16頭によりますメイクデビュー中山2歳の牝馬戦、芝コース1800m の競争です。スタートまでしばらくお待ちください。中山競馬場第5レースメイクデビュー中山2歳牝馬戦、芝コースの 1800m 戦、16頭の競争です。お昼前から青空が広がってきて、しっかりとした日差しを受けての枠入りです。緑の芝、冬の日差しに映えています。スタンド前での枠入りがようやく済んできました。偶数番12番ダノンソレイユが収まって、うちの各馬すべて収まりました。最後に16番人気の里のロア、ゆっくりゲートに近づいて16投目ゲートに一旦立ち止まりましたが、戸崎騎手が促して収まりました。スタートしました。ちょっとバラッとしたスタート、里のロアダッシュつかず後方からになりました。まず6番の扇の要、うち4番のラテラルシンキング飛ばして、うちに馬体を寄せて14番ゴールドレコーダーが続いて、10番アンナジーク、うちから2番のラファドゥラも上がって3番手集団、先行集団の一角です。
1コーナーを回ってコーナーワークで4番のラテラルシンキング半馬身のリード、懸命に手綱を控えて6番扇の要が2番手です。2馬身差3番手集団3頭、内2番のラファドゥラ、外14番ゴールドレコーダー、そして10番のアンナジーク差がなく続いて向こう上面に出ていきました。3馬身差があって8番のフィールザクラウンが追走、やや手が動いて12番ダノンソレイユ、これを追いました。外から追い上げる13番パーリーブラックが続いて向こう上面中間を通過、2馬身後方に上がってきたサトノロは先段を伺います。あとはエンジェルラウンド、そして内からは1番のゲットザナックが追走、ここまでが集団です。2馬身離れて5番のフレンドリーさん、これから3コーナーカーブ残り800切りました。外に鳳凰エニシがいて3コーナー回って2馬身後方に3番クリノミスゴールドが追走、最後方差がなく押していっている7番のフリンシアティアモ、そしてこの馬群から離れた後方追走は11番のルージュメイベルです。3、4コーナー中間から4コーナーにかかってさあピッチが上がります。間から扇の要、今度は先手を奪うか、ラテラルシンキング内で粘って残り400切りました。あとはゴールドレコーダー、外からはファーリーブラック並んできて直線コースに入りました。そして内をついて2番のラファドゥラ、間からはアンナジークも差を詰めてくる、その後方の集団はどうか、追い込んでくる大外からはエンジェルラウンドが後方から差を詰めるが、さあ内からもう一度4番ラテラルシンキング1馬身のリード、2番手争い接戦ゴリ、最後2番のラファドゥラ2着に上がれたかどうか、6番の扇の要との2着の争いになっていました。坂を上り切ってからもう一足もう一伸びしました。4番のラテラルシンキング結局逃げ切りました。時計1分51秒1、その後2着争い、早めにこれを捉えに出た6番の扇の要、最後苦しくなるところ2番のラファドゥラが内から差を詰めてきて最後2着に上がれたかどうか、あとは13番パーリーブラック、そして10番のアンナジーク、4コーナーで前にいた各馬の決着になりました。時計は1分51秒1、上がりゴールまでの 800m 48秒4、 600m 35秒6でした。最後頭一つ2着は2番のラファドゥラ、内から追い抜いて上がったようです。6番扇の要、最後遅れての3着のようです。その後に一旦は先頭に並ぶ勢いのあった13番パーリーブラック、そして中をついて差を詰めた10番のアンナジーク、5着まですんなり数字が表示されています。ゴールに入った順、ゴールへの到達順位は1着4番ラテラルシンキング、2着2番のラファドゥラ。中山5レース先手を取って押し切った4番のラテラルシンキングが初勝利を挙げました。鞍上は長野武蔵騎手、おじにスティッフェリオがいる血統ですからね、この舞台も合うかなというところですね、はい、2着2番のラファドゥラ、3着に6番扇の要でした。4番2番6番7番人気3番人気2番人気です。単勝4番 21.3 倍、枠連12 47.3 倍、馬連2番4番 74.2 倍、馬単4番2番 154.7 倍、三連複2番4番6番68.7 倍、三連単4番2番6番 694.9 倍です。確定までお待ちください。